思い出の父はいつも酔っていた。アルコールに溺れる父と神の栄光を望み宗教にはまる母。お母さん、お父さんが死んでるよ。もうすっごい酔っ払ってるよ。お父さん、なんであんな顔しちゃうの。メリークリスマス。かわいいね。ほんと嫌い。こんな毎日が普通だと思っていた。食べ物で遊ばない。ガンで食道がほぼ塞がれてます。余命をお聞かせしますか。ねえ、お父さんのせいでみんな苦しいんだよ。私に恨まれて死ぬんだって、ちゃんと知って死んで。お金じゃない、お酒でもない、私たち家族のことを何とも思ってないことが悲しい。昔はね、ビール一杯でひっくり返ってたくらいだったんだ。飲めないと仕事にならないって。私を頼ってもうちょっと楽になっていいんだよ。だって友達でしょ。ありがとう。これは私が化け物と戦った30年間の物語。さっちゃん頑張れ。父ちゃんが応援する。お父さん、お父さん。酔うと化け物になる父が辛い。